お待たせしました。ネギのシューマイです。濃すぎるわけでもなく食べやすい味です。美味しいです。お待たせしました。味噌です。もともとラーメンショップは醤油と味噌しかない。豚骨と白はそれネギに増やしたりとかして。ごちそうさまでした。ありがとうございました。明日の下処理、今日にこういう状態になる。明日の朝こういう状態で詰め始める。朝詰めたらだけにしといて。平日でお客さんは何人ぐらい来られるんですか？どれぐらいないのか。土日はまた増えるんだけど、昔来たことないねんね。昔はもっと多かったです。昔はもっと多かったよ。お店はいつ頃できたのか。平成8年だ、29年に。29年目。平成8年にお二人で始められた。そうですよ。どうしてこの場所で始めようと。生まれも育ちもこちらなんです。主人がもともとたこ焼き屋しよって、昔みかん農家で山に貯蔵庫をそれを崩してきて貯蔵庫の小屋みたいなんで、たこ焼き売り始めて、ここにも道があの頃ついてな、本当はこの裏側の細い道が生活道だったり通勤なんかしよったんで。ネギはどこ産ですか？愛媛県産。食材は関西産が多いです。多いですね。結構ネギはよく使いますか？使います。メニューに味噌ネギとか塩ネギとかネギがつくメニューが、これは青ネギを使った。ネギラーメンは白ネギを使います。もちろんこの青ネギも入れますけど、これ全部のラーメンに使いますんで、青ネギが。これは豚のどの部位こに？れは肩ロース。加藤さんのようなものなんて何にもない。これはバラで、チャーシューじゃないラーメンに入る肉がこれ。豚バラのチャーシュー。そうそう通常のラーメンはこっちの。そうそうそう。米の何この袋には何がこれ入ってるんですか？はもう玉ねぎとじゃがいもが入ってこれを入れる。そう、半分たりするんで。お米はどこ産ですか？愛媛県産です。上米です。上米ですね。
てある骨が骨、カタカナでコツコツがコツ。こっちとやるのが一つなんで、ラーメン屋だけ骨で書いてみたいな。かなり丁寧に掃除するんですね。習いに行ったところが親父がね正面なんでな、それで絶対違うよな。ネギ系が人気ですか？人気ですね。スパイスが入るから、スープ自体が全然違うな。もともとラーメンショップは醤油と味噌しかない。何年か前に豚骨と白はそのメニューに増やしたんですよ。今ちょっとこういうのもしれない。お店はずっとお二人だったんですか？従業員さんとかいる時期もあって、バイト雇ったの最初は会社ね。それ以降はお二人で、そう。家でも一緒で。休みの日はな、別行動をする時もある。雨が降ったら一緒やけど。休みの日は何をされてるんですか？バイクに乗ってな、嫁さんが買い物に行って遊ばしてもらって、雨が降ったらもう一緒に。どの辺りまで行かれるんですか？ずーっと高知に寄ってぐるっと回って帰ってくるみたいな。それでもな、500キロぐらいはしてもらえる。ネギ付けスープです。お待たせしました。ついでにほんなら替え玉頼んでいいですか？替え玉？はい、お待たせしました。替え玉です。味はいかがですか？美味しいです。
36台。お待たせしました。ネギの中盛りです。はい、味噌中盛り。ネギ味噌。はい。味噌ネギです。オーストラリア中東のサウジアラビアでサウジアラビア政府は去年の女性で稼ぐための禁止からの上手やプラスチックゴミによる汚染そうした中では廃棄しない都市を目指す事業が大幅に各地で列をなしました。イギリス BBC です。これなきゃ始まらないです。ソウルありがとうございます。最初はね、提供するこちらのお店。ラーメン。こちらは幸せ。この動きが基本となります。さあ、人々、駆け足を。お店によって塩ラーメンの大盛りを1つ、塩ネギの中に。はい、塩ネギの中盛りです。お待たせしました。塩の大盛りです。塩ラーメン食べたんですけど、塩分多めなんですよね、ここ。それが昔から変わらなくて、とても美味しくて。座敷の方だったら海見ながらとか食べられるんで、すごい景色もいいし、本当20年来させてもらってます。いらっしゃいませ。はい、どうぞ。ネギ増し、はい、味噌ネギ盛りのネギ増し、はい、塩バターの中盛りでネギです。はい。お待たせしました。味噌ネギバターです。小ですね。はい、中です。中盛りで。お店にはよく来られるんですか？ちょこちょこラーメンが好きなんで、雰囲気はめちゃくちゃいいです。オーシャンビューな味も美味しいです。濃すぎるわけでもなく食べやすい味です。いらっし
しゃいませ。味噌ネギの中盛りのネギ増し、塩バターの中盛りのネギ増しです。塩ネギバター中盛りです。お待たせしました。ネギ塩のりです。一緒ですか？一緒で。はい。週1回ぐらい来てると思います。仕事でこっち来てるので、あれ1年ぐらいですね。ラーメンショップさんって全国あって好きなんで、行くとこ行ってるんです。いただこうかしら。味噌チャーシューです。世界の市場を開放し、それの結果、いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。お待たせしました。味噌です。味噌です。地域的な年金の減額を緩和すると被告年金の手の何年ぐらい通われてるんですか？もう結構長いね。10年。味と麺が好きですね。メニューは決まって。味噌が多いですね。美味しいよ。ありがとうございました。ありがとうございました。頑張ってくださいね。いろんな考え方、最近このシステム、食料品が塩の塩盛りです。お店の気に入ってるところがあれば教えていただきたいです。海苔と景色、生海苔が入ってるんで、それもやっぱり好きですね。場所も好きですね。やっぱり目の前が海。ごちそうさまでした。ありがとうございました。お
ラーメンショップの良さとして各店舗ごとに違う味というか、みんなバラバラないラーメンショップは自己流みたいな麺も麺でみんなそこそこ違うし。参議院選挙以降も引き続き3党で社会保障改革に取り組みます。はい、今おっしゃっていただいた通り、あくまで厚労省の調査を基盤にしてございまして、一定の法律なご指摘でもございますので、成長改革をございますという充実されているんですね。丁寧な議論をさせていただいています。次に国民民主党会であろう定位推計、あれだけやらないと言っていた立憲民主党も減税公約を出しました。これで今日一日の営業が終わりっていう感じです、お店をこれからどうしていきたいとかありますか？せめて70ぐらいまでは元気でやりたいな、それだけ欲も何もないような頑張りたいな。ありがとうございました。ありがとうございました。麺の特徴は食べにくい。そばがきみたいな感じ。出汁が美味しかったです。日の光、自家栽培。アメゴもちょっとね、今養殖中。結構寒いですね。うんうん。でも今日暖かい方。だし。だしからシリコンとソーダガツオで出してる。でこっちは親鶏、しいたけ、生姜。しいたけ家で作ってるからほら。でその干ししいたけを入れて。ご自宅では他にどんなものを作られてるんですか？白菜とかキャベツとかじゃがいもも作ったり、まあとりあえずいろんなもの作ってるで。人参も作るし、トマトも作るし。田んぼがある。昔ながらのコンバインもあるんだけど、今はバインダーで買って干して。これ銘柄は何になるんですか？日の光。お店で使われてるお米は？そう、自家栽培で販売もしてる。ね。
食屋じゃないから、だから日々おかず変わる。その日その日によって思いつきみたいな感じだね。家のお母さんが作ると同じような感じ。今日はとりあえずこれ作ろうみたいな。ちなみに今日はこれハンバーグにでもしようかなと思って。この今の音が電車ですか？ああ、電車っていうかここは汽車ね。こって 180cc なんで。これあなたにあげるの。お店ができたのは何年ぐらい前になるんですか？55年。これはこの鉄橋ができたんで、前やった店はもう取り壊しで、ここにまた後で作り直したっていう。高速ができて、もう激減、店いっぱい潰れたよ。うん、中抜きになるからほら。かなり減りました、この辺りも。減った。ここからね、1キロ以内に3軒あったのはもう全部閉じてる。代替わりされたのは何年ぐらい前になるんですか？ついに1、2年前で。割れるかも。まあ、やはり閉めているかね。もともと何をされてた方なんですか？コンサルタントもやってた。東京でね。東京で31年。地元を離れてずっと東京に。岡山で学生の時いて、4年いて、その後は東京。ストリートビュー見たら母が映ってたのよ。ちょうど今頃の時期。寒そうな格好をして、まあサービスをやろうと。それで帰ってきた。仕事の切りがいい時ね。戻ってこられて、今は何をされてるんですか？今はもう食堂、畑、田んぼ、漁業で、あと林業もやってる。アマゴっていうかな、アメゴもちょっとね今育ててる。今養殖中。この上の池で。でまああとはもう2年前かな、選挙に出たら一応票を皆さん入れてくださって、今議員もやらせてもらってる。わかめご飯。ブリの卵
で煮たやつ。こんにゃくのマサゴ煮です。鮎は下で取った鮎。この辺では畳網って言うけど、全国的には刺し網。流れに対してこう網張って、で追い立てて取るっていう。印刷でもしといてくれれば。大きさちょっと。うん。ハンバーグって血圧どんどん打ち受けて。早起きてくれ言われんかったかよ。もうほら衆議院で決めて参議院が反対やってもそのまま衆議院で通しとって今回所得税減税あれ草刈り用にカットいいの。おいこさんが作るしいたけのお味はいかがですか？美味しいよ。ご飯を多めに入れてるみたいなので。傾けといて。のところでつけた。あ、これ？何がおすすめですか？うちおすすめないで。まあ出しとるもんは一応ご飯のおかずとして食べれるようなもの出してるからいやこれだっていうのはない。トラックの運転手が多いから揚げ物が売れる。
お年寄りとか来ると煮物。麺類とかご飯類とかだとどれがよく出ますか？ラーメンと立川そばか。ラーメンの具はね、家で育ててるネギ、これと自家製のチャーシュー、まああと煮卵も入ってるけど、土佐汁の卵を入れてたんだけど、土佐汁が卵うまなくなったんで、今はまあ高知の養鶏場の卵を使ってる。これトウモロコシするからね、餌欠かさずやっておかないと。1年でこれぐらい。駅前食堂っていう名前があると思うんですけど、駅は向こう。おばあちゃんはお一人でされた？そうそう、まあうちの母なんかも手伝ったりしてたけどね、若い時は。まあ後を継いだっていうか、仕事も田舎あんまりないから引き継ぐような感じになったのかな。今3代目みたいな感じ？そうですね、私なんかが3代目になっちゃいますね。こういうそば食べたことないので、ちょっとどんな感じかな。いや、美味しいです。ちょっと普通のそばとはちょっと違う感じで、ちょっと麺が大きいですね。お店の雰囲気とかはいいですね、いいです。はい。ありがとうございました。そばがきみたいな感じ、麺がちょっと大きくて結構食べ応えがありました。結構そばのじゃあ香りが。そうですね、はい、あとだしがあれですね、しいたけとかが入ってるので、結構しいたけとかわらびとかだしが美味しかったですね。いらっしゃいませ。はい、お願いします。前も写真撮られてテレビ映ったんやけど。お店にはよく来られるんですか？
うん。料理のお味はいかがですか？いいですよ。食べてくだささっきいつものって注文されてたので、この組み合わせは大体。い。うん、もうだけ顔見たら作ってくれよ。僕わからん。そうですね、デカ盛り。なんでみたいな。引くのみたいな。テレビ局。しょっちゅう通ったんですよ。で、入ってる時にはちょっと一回来たいなと思ってたんですよ。あ、じゃあ今日初めてお店立ち上がられて。ここで買うのは初めて。下地が書いてあって自分で好きな色をアレンジしたりするんですけど、ご飯がいっぱい残った時ね、オムライスも作るし。中華料理屋みたいな。しいたけチャーハン。目が売れると思うからね、それこそ。ソーダガツオを使っただしと親鶏を使ったスープ、この2種類をブレンドして使ってる。香りづけに。タクシーでね、3000円ぐらいかかったから結構。5、6か。上に乗せてるのはしいたけは自家製のしいたけを干して煮物にしてるのと、まあ、地元の山で採れたゼンマイを干して、戻して味付けたやつを乗せてます。麺の特徴は食べにくい、ブツブツ切れるで、この箸の大きさぐらいあると、太いなので、そばがきといえばそばがきに近いかな、食べた感じが。で太い分そばの香りが逃げない。そば粉は
何割そばとか。これは10割そばになる。100% なんで、お願いとかって言われるし。そうしといて掘り込んだ方が。どうしてもみょうががないときはしてるけど。これがチャーシュー。豚肉のこれバラチャーシューなんで。それでね。料理はどうやって学ばれたんですか？もともと僕料理好きだったんで、好きこそものの上手なれっていうの。ちょっとサービスで具だくさん。綺麗にできんかったな。音声とか後で編集するんでしょ。量の多いところに行ったらこれ持ち帰りできますかって大体できます。綺麗なと思う。
運動が10本でこうスープなんか3日炊くんやけど1日目骨入れてまた2日目も入れて3日目も入れてって毎日足していって23時間かけて砕いていく作業になるんだけど、これが朝時間かかって、まあでもこれが美味しさの秘訣なんで、少しずつずっと 2,3 時間これを続けて、焦げたらダメになるんでずっと混ぜ続けなんですよ。これであともう5分おきぐらいにずっと混ぜて、もうつきっきりになります。これからは一回砕いてしまったらもう焦げるんで、こう運動の囲いなんかもこれ手作りで作っとるけん火力が高いんで、普通よりこれドラム缶切ってみんなで友達が作ってくれて、こう白濁してこうとろみまで出すためにはやっぱりできるだけ強火。脊髄の方まで塩用に出してしまって、アクを全部取り除いて、臭い豚骨は僕自分自身が嫌いやけん丁寧に作業してアクも全部取り除いてから炊き始めるんで、ちょっと時間かかる。お昼がバタバタするんで仕込みが一切できないんで、夜仕込みになるけどその間もずっと炊き続けで、うちのスープは臭みが多分全くないと思う。こういうアク取ったりこういう作業を徹底しとって、甘みのあるスープ、豚骨醤油になるんだけど、醤油なんかも極力味が出ないようにして、とにかくスープを味わってもらう。今入れてるガラなんかはこれ半日で捨てる、当日使うスープにつかみかたいた味じゃない新しい骨とか鶏の味を出して、最後に口当たりを良くする。このカウンターなんかも全部自分でニス塗ったりして、このテーブルなんかも、あと座敷の一枚板も一生懸命削ったんで、厨房の床作る時のコンクリート張る時からもう少しでもお金削らないかん。表の看板もお金全くかけてないんですよ。ただ真っ白にしてこのぐらいの小さな名前入れてるだけで。本当に真っ白なのかなと思ったら小さく書いてあるわけですね。逆に目立つじゃないですか。何にも書いてない真っ白の看板で一番お金をかけずに逆に目立つかなと思って外観とかにお金かけてもしゃあないけん、ね、それやったら材料代やもうできるサービスにお金かけた方がええと思うんで、そういうのにはお金一切かけずに、もうできることは全部材料代に盛り込みますもう全く休みがないけ、うち連休なんか取るんですよね、10連休とかを。その時にやっと休めるけん、大体普段も休みっていうのは3ヶ月に1回それがやっと取れるかなんで、基本的に毎日店に入って仕事してます。16、7時間ぐらい今は。ちょっと前ぐらいはひどくて20時間以上働いて、本当睡眠が1時間とかでやってたけど、さすがに体が持たなくなって、もうできるならいくらでもしたいんですけどね、やっぱり手加えるだけ美味しくなるんで、自分が時間かけてやるのはただやけん、朝早く出てきて夜遅くまでやるもう美味しいんができりゃこれでいいからね。
全て朝やるようにしてでとにかく出来たてをっていうんで朝やってます。こんなの全部うちの仕込みは1日分ずつしかしないんで、日をまたぐっていうのは美味しくないんで。夜炊いて朝までこう余熱で低温調理じゃないんだけどそれに近いこうスープに入れて食べる時にはホロホロになるように、これ1日分なんですけどね、とにかく全部毎日その日の分だけ作る。寸胴はこう毎日。そうですね、毎日ですね。最終的に鏡面を目指したんですけどね、このタイプだけで鏡みたいに。どの作業ももう火の加減だけですからね。やっぱりその味がお客さんが食べる時にピークに来るように、頭は先入れてとかげんこつはその次に入って、どのタイミングで一番おいしい状態を出すかいうので、もう全部時間を分けて。今もう50やけん、あと言うたら15年ぐらいしか仕事できないでしょ。ならもう仕事に没頭してもいいかなと思って、もう遊ぶのは若い時に十分遊んだから。じゃあ本当仕事一筋というか。そうですね、もう何の遊びも今休みの時にちょっと釣りするぐらいで。釣りがお好きなんですか？釣りは好きです。もう連休なんか取ったら釣りに出かけるぐらいです。最初朝一のお客さんなんかは券売機で食券買ったらもうそれこそ1分以内には必ず出すつもりでやって、途中のお客さんもまあ並びが2、30人だったら10分15分では入って食べれるような状態にするようにっていう、待たせない仕事をしようと思って提供するスピードだったりっていうのを意識される？はもうものすごく意識してます。もうとにかく待たしたくないんで、だからもう最初店開けたらほぼほぼ常連さんなんですよ。じゃあ一番乗りでお店に来ようと思ったら何時ぐらいに並ばれます？早い時だったら15分ぐらいから来るよね。今日なんかだったら9時やったけど、まあ日によるんですけどね。9時からでも相当早いまあですね。2時間待ちますからね。もうありがたいことに本当に毎週必ずこう来てくれて、多い人なんかは週に4回ぐらい来てくれたりして、まあ常連さんがとにかく多いです。大事にしてもらってます。お店は何時ぐらいから来られてたんでしたか？9時ぐらいから。いろんなラーメン屋行ったけど、一番今平気でラーメン。ここが自分の中では一番。
無理。大体仕上がりました。ほぼほぼというか毎日完売で3本だったらもう全然持たなくて、これ以上の設備もなかなか、ね、まだ今のところ準備できてないんで、もうこれだけしかない。もう売り切ったら終わり。一番最初始めた時はラーメン黒だけで始めて、黒の方が、焦がしにんにくの黒マー油の修行先なんかでもやっぱりこれはもう秘密なんで教えてもらえないもんなんですけど、完全に自分で考えたオリジナルの黒マー油なんですけど、それからまあ自分の好みで白の方が鶏の油を使ったラーメンなんだけど、自分が好きで食べたかったから後で追加して作ったもんなんで、白の方なんかに関しては鶏油、鶏の油なんだけど、このスープに入れてこの鶏油を作るから、豚骨の油と鶏の油をちょっと、ブレンドというか混ざって美味しい油ができるようにっていうんで。多かったら大体朝100人ぐらい並んでくれますね。回ってこう来てそっちまで、ひどい時だったらあっちの敷地の外まで出たりして。黒。誰？誰？よ。毎回5分ツアーがあるだろ。営業始まる時にこれで新しいスープをドバッと入れてちょうどいいように合わせてるんで。お財布ありがとうございます。どうぞ中の券売機の方で食券購入お願いします。ようこそいらっしゃいませ。ようこそいらっしゃいませ。すみません、頭の上にトレーだけかけますね。チャーシューのバリ多めで。はい、どうぞ。
ネギ茶白、肩多め濃いめ、明日は白2つ。ベッキーどうぞ。どうぞいらっしゃいませ。ありがとうございます。どうぞいらっしゃいませ。ありがとうございます。8番さん、バリ。バリ。いらっしゃいませ。どうぞいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。その鳥皿はその鳥皿。ベッキーどうぞ。バリってバリ。片目1番。はい。1番さんのバリに濃いめのり玉。濃いめのり玉。はい。はい。どうもいつもすみません。早くからありがとうございました。またお待ちしてます。どうもいつもすみません。早くからありがとうございました。ありがとうございました。またお待ちしてます。すみません、お待たせしました。2名様、どうぞ、まもなくダンスで食券の購入お願いします。ようこそいらっしゃいませ。おとも2名様。とにかく来てくれるお客さんはありがたいんで、一人一人をみんなで大事にしようっていう。バリからはいよ。早くからありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。どうもありがとうございました。梅のり玉3番。きちんと銘柄指定で年間契約して、ね、お米もそうだし、骨なんかも県内産の骨、豚なんかも全部全て県内産で、10月から使うチャーシューなんかも、県内産のブランドの豚、肩ロースを使うようにして、もう地産地消ね、やっぱりせっかく地元に帰ってきたんで。どうもありがとうございました。どうもありがとうございます。どうも早くからありがとうございました。4番片目7枚。はい。5番バリ。はい。反対4番さん肩。バリ5番。
水田商店で始めたのが36ぐらいやけ、15年前じゃん。東京で蒲田で最初営業始めて4年か5年ぐらい東京で営業して、そしてこっちに帰ってきて新たにまた始めて。どうしてこの場所で？別のとこで小さいとこでやってたんだけど、コロナ禍でその時が狭い店で、でもずっと毎日行列になるけん営業できなくて、でもうこれじゃいかんっていうんで、こう大きい店で駐車場も取れるとこがええな思って、こう広めに取って、でコロナ対策でここに移動したいう形で、地元の食材で営業したいと思って、で東京辞めてこう地元に帰ってきて、今で30年余りはずっとラーメンやってる。豚骨だけど別にこうどこの豚骨っていうんじゃなくて、もう全て自分の思った通りの作り方でできるんで。どうして豚骨ラーメンだったんですか？この豚骨のお店で修行したんですけど、一番こう自分に合ってるかなと思ってこういうラーメンになりました。自分の好きなラーメンがたまたま。もう好きなもんしか作らんけ。どうもいつもありがとうございます。ありがとうございました。片目78。濃いめ3番先片付けて、78片玉あれも一緒。678粉濃いめ玉。豚骨ラーメンって油が多いけ、油をもう極力減らして、だから最後まで飲めるスープに作りたくて。56バリー。はい、ありがとうございます。どうもありがとうございます。3回ずつに2倍分。はい、肩多め、肩56。後ろから失礼します。ラーメン黒のはみかの味が濃いめになります。最初バリから。後ろから失礼します。替え玉バリカタになります。ごゆっくりどうぞ。お待たせいたしました。替え玉固めになります。ごゆっくりどうぞ。替え玉が1回無料ってあれだと思うんですけど、あちらはどうして？それをね、本当はまあ最初オープン3日ぐらいやろうかないうスタートしたんだけど、まあお客さんも喜んでくれるし、まあなんとなくで10年続いてます、そのまま。どうぞ。
割り方。針金玉5番。いらっしゃいませ。玉5、6パスタいきます。さあ、針金普通です。針金普通。はい。よろしくお願いします。どうもありがとうございました。大丈夫です。肩に2番。肩に1番。どうもいらっしゃいませ。どうぞいらっしゃいませ。すいません。はいよ。1に片玉。はい。ありがとうございました。ありがとうございます。大変お待たせしました。またよろしくお願いします。2番さんご飯中です。いらっしゃいませ。3番さん2の1ヤワです。2の1ヤワ。はい。ほな濃いめ多め玉2番。失礼します。チャーシューの一番の針金、濃いめ味玉とつぶれ肩濃いめ多め。黒濃いめ多め。1番。すみません、お待たせしました。2番、針金濃いめ。針金バリー。バリか。横田参り3番。
5番。濃いめガンタさん。いいのね、多め3番。固め3番。針金で。針金。針金。78バリ。はい。8。すみません、横から失礼します。どうぞ。はい、どうぞ。はい。どうぞいらっしゃいませ。5番受けで。ありがとうございました。いつもすみません。どうもありがとうございます。両方肩濃いめ多め玉ね。5番これネギネギラーメン。いやだっていつもと違う状態。結構お店にはよく来られるんですか？結構来ますよ。週1ぐらいかな。なんかお店の気に入ってるところとか。大将が元気なのと、あとお店の雰囲気もいい上にラーメンがめちゃくちゃ美味しい。めちゃめちゃ美味しい。とにかく毎日ここに立って全てのラーメンを僕が作ってお客さんに提供するっていうのがもうずっとのスタイルなんで。どうもありがとうございます。針金で。針金。粉玉4番。針金濃いめ玉。針濃いめ玉。ほな。どうもありがとうございます。
ばあさんご飯しようで。すいません。ください。ありがとうございました。ありがとうございます。どうぞまたお願いします。カリがね、のりたま1番。カリがね、濃いめのりたま1番。ありがとうございます。ラーメンのお味はいかがですか？すごく美味しいです。最高です。パンタ78片玉。2番両方固め。チャーシューの肉の固めになります。ありがとうございます。今日はどうしてお店に来られたんですか？ちょっと気になったのでいつも並んでるもんそう、この前来ようと思ったら定休日やってこれ買ってなんか硬さが選べて替え玉何にしようかなって感じです食べてもないのでラーメンのお味はいかがですか？美味しいです。そんだけ白はいかがですか？白も濃厚で麺にもなんかしっかり味がついてるそれですごい美味しい水田さんはどんな方ですか？みんなの中心にはおったんですけど、それぞれの道があったけん、ここではやれてないんですけどね。昔自分で作れた餃子もうまかったし、焼き飯もうまかったし、こだわってうまかったんですよ。何でも作れるものは自分で作りたいみたいな、自分から自らしんどい方ばっかり選ぶけん。1日寝かすっていうのが大事なことなんで、麺の状態が全く違うんですよ、出来たてで食べるのと。
今がもうこの設備でちゃんと営業してもやっぱり3時ぐらいに終わってしまうんでね、それをやっぱり設備と人をきちんと増やして、で夜もまずは夜も営業して、つけ麺なんかも東京の時はやってて、それをとりあえずつけ麺まではやりたいですね。営業時間延ばして、まあ一つメニュー増やすぐらいで、あまり増やすのは好きじゃないから。なんかこうずっと続けてこれた理由というか、まあもうやっぱり始めたきっかけっていうよりは、なんかやっぱりこんなのは好きなんだと思うんですよね。ものづくりがやっぱり好きだから、結局外のカウンターやテーブル作ったのと一緒で、この地味にこのスープでも黙々とやるのが多分好きなんだと思う。まあ合ってるんでしょうね。でまあ縛りがない、自分で思ったことができるようなのが一番いいですね。この仕事楽しいですか？やっぱり楽しいですよ。もうやっぱりこれだけのお客さんが喜んでくれるっていうのは本当幸せです。だって本当一時お客さんがいない時なんか思ってたら、本当にただただ幸せで、本当今日はありがとうございました。ありがとうございます。